君の手紙読み終えてきてを見たスタンプにはロシア語の小さな文字一人で決めた別れを責める言葉探してまでも待っているとこの線の僕はただで愛という言葉が言えず君は禁止まだ雑誌を読み取れない疑うことを覚えて人は生きてゆくなら愛の意味を知る伝えまでも待っていると伝えておくれ12月の旅人いつまでも待っているとまたぜひね、来年もお願いします。